背景を別で書いて後で組み合わせたい時とかはちょっと動かしても背景は生きてるから。で、はい、まあこのキャラクターで言うと線画はこれで完成ですね。ありがとうございます。はい。自分が強弱上手につけてないなと思ってる人のために提案としてこの太いと薄い設定2つだけにすればなんか簡単に切り替えできるからもっとそうだね、ちゃんとやるスライダーで大きさを変えたりあれ多分めんどくさくてやらなくなっちゃう人が結局全部太い線で書いちゃう5と10その2つの設定してるんだけどショートカットはどうやって選んでるんですか？ツールを2つに分けてあってタッチ用とまあ普通の G ペン、まあこれはもう最初から入ってるやつ、でもう1個これを作ってこっちに切り替わるように両方ともに P を割り当てとくと P を押すたびにこれが切り替わるんだよ。じゃあその5と10っていうなんかショートカットがあるっていうより今なんかサブツールをなんか複製っていうか作ったらそうだね、そういう切り替えになってるんです。そう私が結構怠け者だからショートカット作るより115クリックして書いて、10クリックして書いて、いやでもねいちいち触んなくていいようにショートカット割り当ててる方がよっぽど怠け者の発想だから、こっち一回行きたくないからっていう怠けがショートカットに依存してるんだから怠ける種類はいろいろあるね、線がある程度書き終わって次はタッチを入れていきましょうか。タッチって、線画と何が違うんですか？これもね使う人によっていろんな意味があるかもしれないね。タッチっていうのも、例えば漫画家さん、川上なら川上の絵柄のタッチってこんな感じだよねっていうタッチっていう意味もあるし、素材の質感を描画していくことをタッチを入れるっていう風にも使うし、で言うと今回のタッチっていうのはその後者の方で使ってますね。OK。今回タッチっていう風に呼んでやっていく作業は、髪の毛の流れの線を入れたりだとか、そうね、本当はねこういうこの影になってるような斜線の部分とか、あとはこの服のシワとかも本当はタッチで入れていけば一番いいんだけど、まあめんどくさいんでちょっと重線と一緒にしちゃってるんで今回はタッチではわけなんですけど、髪の毛の線とかあとはまあちょっとプラスアルファぐらいを今回入れていこうかなと思います。線画って言わないものはなんか線で書いてるでも線画じゃないものはタッチっていう。タッチも重線も含めて線画なんで、線画のフォルダの中にタッチと重線が分かれてるって感じです。これは前もねドキドキドローイングさんで撮影させていただいた時に使ったかな。クイックマスクでもこういう風にクイックマスクで洗濯ハニ作って簡単になんか後で消すよりちゃんと髪の毛のところに入る線が自由に描ける。これだとねはみ出さないんで、こういう描き方は多分アナログでなんか似たような方法はないですよね。まあ厳密に言えばねマスキングしたりしてやるっていうのも背景の時は使うかな。背景で例えばこう側面にこうなんつうの縦線ずっとパースに沿った線で、影のタッチ入れたいとかってなると、アナログだとねこうその線の勢い殺さずになんかこう止めるとそこらが太くなっちゃうじゃん。でも太くなりたくない時はこの下にマスキングテープを貼って抜いちゃう。テープの上まで抜いて、で後でテープ剥がすとそこはかけてないけど、この下の方は太くなってないっていうような使い方は、だからまあ韓国的にはそのクイックマスクってついてるねそのマスキングテープもマスクだからですよね。なんかアナログで書くときに普通の白い紙でやりますか？本当にテープつける感じですか？本当にテープ剥がしたら紙が傷まない？それがねマスキングテープあるかな、粘着力がもともと弱いテープがあるんですよ。ああいうの最悪その、ネチネチが
こう残っちゃったら、練り消しで消せばね、この伸びる消しゴム。なるほど。それで拾うんだ。そう、これで消しゴムみたいに消せば、糊というかその粘着物質も回収できるんで。普通のデバイスとか同じ方法で掃除できるんですか？まあできるかもしれないけど、やったことない。漫画の道具で普段使ってるデバイスの掃除。そう。これね、これは何もそんな風に使ってないけど、例えばそのキーボードの隙間とかのゴミ取れるとかよ。いいね。まあそんな風に使ってる人はあんまいないかもしれないけどね。これ今ちょっとね、ベタレイヤー分けるのももうめんどくさいから、タッチのレイヤーにこのベタも入れちゃいました。もうとにかくめんどくさいことは省いていくっていうやり方ですね。で、これをフォルダにぶち込んで、このフォルダを線画。で、普通はアシスタントに渡してる時も、ベタレイヤーは線画フォルダに入れない？入れたり入れなかったりかな。その後でこのベタの部分をどうにかするとか、そのいじりたい時はベタはフォルダからは外してるような気がしますね。でもそのまま多分別に何もしなくていいのに、そのまま線画レイヤーに置けばいいし。で、今のキャラクター、その胸のところに後でそのスクリーントーンはつけると思うんですけど、それとタッチも入れてるんですか？そう、タッチも。まあこんなの別に入れても入れなくてもどっちでもいいんだけど、でもこういうでね、この線画のもう一つレイヤー作って、このレイヤーで一番下にある真っ白なレイヤーを取り除くとこういう風になってるんですけど、これも知ってるかな、知らない人のために説明すると、レイヤーのサムネイルを、シフトボタンを押しながらこのサムネイルをクリックすると、このレイヤーに書かれてる部分だけこう選択範囲取ってくれるんですよ。わかります？これ今透明じゃないところは全部選択してくれるんだ。でこれを分かりやすくすると、これ今主線消しますね。ここ今選択範囲取ってるよっていう赤色で示してくれてますけど、クイックマスク。でこれをこのタッチレイヤーでももう一回クリックして、このクイックマスクでまた色を塗ると、これで塗れましたね。細かい選択になってます。この中身を塗りつぶしていくんですよ。これ何をやってるかっていうのをちょっと後で説明しますけど、これでこの下地の部分に選択範囲が取れたんで、さっき作ったレイヤーにこれで白で塗ると。今様子つけてるかわかんないけど、今こうなりました。外してもちゃんと主線のところまで枠が取れてるんで、こういう風になるんですよ。なるほど。そっか、そのタッチとか線画の中でタッチも入ってても、ちゃんと黒くなってないところが選択されるように。黒くなってるところも選択してますから、線画の上もここもね。なるほど。で、これのした理由なんですけど、ここに後でね、例えばなんかわかんないけど背景が入るとき、これ絶対貫通しないんですよね、こうやって。なんで背景を別で書いて後で組み合わせたいときとかは、キャラクターにこういう風に下地を貼っておくと、組み合わせやすいし、でこの上でこのキャラクターをちょっと動かしても背景は生きてるから、普通にね、背景このキャラクター抜かして書いちゃうとこれちょっとずらしたらこの辺足りなくなってる。だから本当だ、背景を別で書いて、アシスタントさんとかにね書いてもらって、後でちょっとこう動かしたいなとかっていう風に対応しているというか、でプラスなんですけど、これだとね、これは好みなんですけど、背景の線画と、キャラクターの線画が隣接してますよね。これが嫌なんで、この下地レイヤーにこの縁をつけて、15gの見える。そしたらちょっとこうキャラクターが浮いて出てくると。こう背景が適当にあったとしたら、キャラクターに縁がついていることがより分かりやすいというか。いいね。これは結構漫画では割とキャラクターが埋もれないように、
キャラクターの縁に白がついてるっていうのは、まあ、割とアナログの漫画の頃からの技術というか、だと思いますね。少し軽くどういうようなコンテンツをやってるか、はい紹介していただけますか。漫画家チャンネルという YouTube チャンネルをプロの漫画家である僕が、いろいろ漫画にまつわるようなことをいろいろと、やってみたり語ってみたりする動画をねいろいろ上げてるチャンネルがあるんで、よかったらそちらもねぜひ覗いてみてください。あとはドキドキチャンネルも登録お願いします。じゃあ川上さんありがとうございました。こちらこそありがとうございました。バイバイ。はい。